これさ、日本のボールとメジャーリーグのボールって、はい、やっぱソアレス選手もやっぱ違和感あんの？A little bit. It's different, different ball. So in Japan, the Mitsuma ball is flowing. It's a little different, the grip. The same, but it's the adaptation. アメリカのボールの方が滑りやすいなっていうふうに感じていて、水野のボールのこうなんていうか、ちゃんとこうしっくりくる感というか、そういうのは確かにあったっていうか、違いは感じる、ちょっとは感じるというふうに。松井は今投げてるけど、やっぱ苦労してる感じがする。He need adapt to the ball here, so it's a little to little did that.アジャストする慣れる必要があるというのと、うん、ただもやっぱりそういうのは、まあ、少しずつというところで、It's kind of, if the Japanese teacher come to US or the US teacher come to Japan, which is easier to get used to the ball? Come easier to the ball? I don't know. It's different. Each person. でもマウンドの傾斜も柔らかさも、はい、やっぱ全然違うでしょ、メジャーと。例えば甲子園では。うん。You know, the difference of the mount, the slope, and also the... Yeah, especially in 甲子園, it's too low. But here, more high, and more angle in the ball. So, I like more high. More high. 甲子園はすごいこうマウンドが低い。で、こっち側のこの高いでしょ。すごい高い。で、硬いじゃない。硬い。ハードじゃない。いや、どっちが投げやすいの？イサレスは上から高いとか。あ、こっちね、こっち。やっぱそういうのにもやっぱ松井は慣れていかなきゃいかんのだろうね。So it's also hard to get used to the difference of the Japanese players. Japanese players making big hole in the mouth. Here no, here.日本ではやっぱりこうマウンドを掘ったりとかしてると思うんですけど、松井選手はまだ掘ってないらしくて、それはちょっと違いが違うっていう話でした。マウンドが硬いから掘ってないんじゃないかっていう、スアレスさんなりの、はい、ところでそういう話ですね。やっぱりピッチャーってデリケートだからね。Compared to the field player, the pitcher is really naive, so it's very hard to feel the difference. Different. The first day, first day to pitch, maybe the back or hit, maybe feel that about the really hard amount. マウンドが硬いんで、やっぱりこう初日こっち来て一番最初に投げた時とかっていうのはやっぱりこうお尻とかがすごいこう張る、疲れたり張ったりとかっていうのを感じるかもしれないっていう感じでした。これはね、佐々木が言ってた、シアトルのね、行った佐々木、抑えのピッチャーね、やっぱ膝に来たりとかもするって、硬いと。The former Japanese baseball player, Katsuhiro Sasaki says, he feels the ache in the ankle when he came first. やっぱりいろいろ慣れていかなきゃいけないんだね。硬い。ありがとうございます。Thank you. ありがとうございます。頑張って。頑張ります。ちょっと一言いい、はい、どう初め緊張した？やば
です。やっぱバッターがバッターだけにさ、緊張したと思うけど、はい、どんな感じだった？あ、まあその自分で投げてみて、あのどうだったか聞く方がメインかなと思って。どういうこと言われたの？まっすぐはやっぱ高い方がそのホップがあるから高めを中心に使っていって、変化球は結構良かったと思うけど、そのファストボール、あとまあ今日なんか仲間だったんでちょっとインコース投げまあまあちょっと遠慮してたよね。こっちに行って高めに行ってからこれだったりブレーキングボールで行けばいいと思うよって言ってました。マウンドの硬さとかボールとかどうだった？ボール、まあでも乾燥してるんで、ここがやっぱ投げづらい。まあサンディエゴで練習してた時よりは投げづらいですね。ああそうなんだ。でもまあダルさんにそこはアリゾナだからっていうところは差し引きしていいからって。ああなるほどね。硬さとかどうなの、マウンドの？いやでも日本もだいぶ硬くなってる、うん、そんなに気にならなかった。エスコンビールドとかも結構同じぐらいまで来てます。本当、はい、でもあのスワルスが心配してたのが硬いから最初のうち張り切るとそうそうそう、はい、来るって言ってたから、はい、気をつけてよ怪我。リコ隣で結構声かけてくれる。あ本当、はい、よかったよかった、はい、まあ投げてる姿見て安心した、ちょっとね、頑張って、はい、頑張って頑張って期待してます、はい、やっぱ頭いいね、あの子は。そうですね、頭がいい。で、なんていうんだろう、こう素直さがあるね、うん、だからすごくこれから成長度が高いんじゃないかなっていうような、まあ偉そうに言うとね。ただやっぱこういろんな先輩のアドバイスとかそういうものがやっぱ効いてるね。サンディエゴでやってる時、アリゾナでやる時、多少ボールが抜けても差し引いて、やっぱダルビッシュだな、ちゃんとこうケアしてるね。でスアレスもよく声かけてくれるっていうし、なんか少し安心したわ。なんか一人ぼっちじゃないっていう、生活面も周りの環境面も支えてくれるっていうような人が、なんか心強い先輩がいるじゃない。それはすごく安心したな、やっぱり。まああのアリゾナに来ていろんな人が協力してくれてますよね。パイロットの目指してる人とか、通訳買って出てくれたりだとかYouTube のチャンネル見てくれてますとかね、ものすごくあの協力体制にあるんで、あいいなと思ってね。これはもう心強いよね。まあそういうことです。はい。マチャド選手とかタティス・ジュニア選手とか、いや一流どころがいたじゃないですか。やっぱりマッタージはどうですか？いやそれはね、コンタクト率は高かったよ。だから最初投げ始めっていうのはパーンと打たれてたけど、だけどなんて言うんだろうな、あの初めて投げるバッターに当てるわけに関してはやっぱ多少遠慮もあったし緊張もあったっていうから、だからこれがインサイド使いながら外に落とすとか、そういう自分の本来の幅を使えるともっともっといいピッチングすると思うよ。まあ、今日はちょっと遠慮した部分で、あのちょっと弾き返されてたけど、それは本当にあの差し引いて考えてもいいと思うよね。だからあれもインサイド見せといて落としたりとか、ね、チェンジアップとか、もう本当にスライダーも切れるし。でも言われたのがやっぱ高めがいいって言ってたよね。でもあの誰も高めを使えるようなピッチャーはいいって言ってたから、だからそういう面では収穫あったのかなっていうふうに思うよね。まあ、一流のバッターがそうやって言ってくれたっていうのがさ、すごく良かったよね。じゃあ、はい、続いては今からですよ。今からだよ。そうだよね、はい、頑張っていきたいと思います。ね、まあ、いろいろ聞きたいことは山ほどあるから、はい、次の動画でね、そうそうそうね、していきますね。はい、はい、優勝したのは当然知ってますよね。 Of course you know that the Tigers came to be a champion last year。I know. You know. Yeah, yeah. I'm signing for my teammate. Oh, really? Yeah. Cool. もちろん知っていて、あの、はい、阪神ファンに、はい、あのおめでとうのメッセージってないですか？ Can you give me some words to the Tigers fan, to the message, kinds of message? I miss fans. I miss organization Tiger Hanshin. Uh-huh. Yeah. I feel good for they got the championship last year. So.I'm very happy for him. Yeah. Thank you so much. Thank you. Thank you. ありがとう。Thanks so much.